史上最強クラスの台風11号が南シナ海で猛威を振るっています。中心気圧905ヘクトパスカル、最大瞬間風速80メートルパーセカンドという驚異的な数値が予想され、この海域では極めて珍しい事態です。台風は海面水温30度以上の海域を進んでおり、さらなる発達が見込まれています。中国の海南島や伊勝地州半島では猛烈な暴風雨に見舞われ、甚大な被害が懸念されています。ベトナムにも接近する見通しで、広範囲に影響を及ぼす可能性があります。一方、フィリピン東の海上でも新たな熱帯低気圧が発生しており、週明けには沖縄に影響を与える恐れがあります。台風シーズン本番を迎え、今後の気象情報に細心の注意を払う必要があります。